灼熱の炎で全てを飲み込め。かの者の傷を癒したまえ。困ったことになりました。みんな
力がみなぎってくる。覚悟受けてみなさい。はあ
も全盛期には程遠い。力がかの者の傷を癒したまえ。おしまいにしてやるぜ。出よっ。